皆さんこんにちは。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログですが、華やかな世界ほど見えない努力がというテーマでお届けいたします。先日ですね、クライアント先での出来事です。弊社のコンサルティングがスタートする直前、社長がですね、6名の社員の方に何やら A4 の用紙を配っていました。私もその用紙をいただいたんですけども、よく見てみると、3、4日前の新聞記事のコピーだったんですね。その新聞とは、新潟の地方紙、新潟日報という新聞です。ウィキペディアをですね、見てみるとですね、この新潟日報なんですけども、発行部数は49万部。で、夕刊の発行部数がだいたい6万部から7万部ということでした。そして朝刊は、新潟県下の普及率がなんと 60% ということで圧倒的なシェアを誇っています。まあおそらくですね、地方ではですね、このような状態ではないかなと思うんですね。地元の地方紙がシェア1位で、それ以下を朝日新聞、読売新聞、毎日新聞、産経新聞などの全国紙が分け合うという構造になっているんではないかと。さて、配られた記事に目をやるとですね、日報整形婚というね、コーナーの記事だったんですね。この日報整形婚って一体何なんだろうと思って、調べてみましたら、日報整形婚和会っていうね、これを略したものだったんですね。で、このですね、会は、世界、首都圏、そして地方のですね、最新の社会情勢を提供する目的で、新潟市を中心として会員制のね、組織として設立されたようです。もうこれ、すごい昔からあるようですよね。で、現在はですね、新潟市の他にも、長岡市と上越市にも広がって、会員数はなんと350名いるそうですね。例会は月1回。で、政治、経済、文化などの各分野の一流講師をこう招いて、そして専門的な情報であるとか、まあ、その背景ですよね。あとは、これ非常に重要だと思うんですけども、ニュースになる以前の動きですよね。これからニュースになるぞっていう以前、ニュースになる前のですね、情報とかも講演で聞くことができるそうです。そして、例会で行われた講演の模様が、この新潟日報に掲載されるというね、まあ、こういうふうな仕組みになっています。さて、今日の本物の商売を目指すポイントです。この新聞記事の内容ですが、銀座でクラブやバーなどを経営する社団法人銀座社交良因協会っていうんですかね、そういうのがあるそうなんですね。で、そこの理事をされている白坂亜紀さんというね、方の講演の模様が載っていました。この銀座社交良因協会は1925年に前身組織の銀座衛生協会っていうのがですね、37店舗で設立されました。そして20年後の1945年には、ちょうど戦後ですよね、物資不足となって12店舗まで激減したそうです。しかし、その後は会員を大幅にですね、増やしていって、現在は約1600人といったところだそうです。長きにわたり存続している組織というのはですね、山あり谷あり。で、必ずですね、ピンチを乗り越えている。これ特徴ですよね。私は最近どうやって成功したのかよりも、どうやってピンチを乗り切ったのかが大切じゃないかと思うようになってきました。企業を永続発展させるためにはピンチを乗り切ることが必須だからですね。さて、白坂さんは銀座のママに学ぶ人間力、ビジネス力という演題でお話をされたようです。その中で印象的なものをいくつか今日紹介させていただきます。銀座の高級クラブのホステスは夜は店で働くのは当然ですよね。ところが日中もですね、様々な営業活動を行っています。朝はお客様に再来店してもらうためにメールを出します。まあ、おそらく前日によるとか来店したお客様のお礼の意味も込めていると思います。その他にもですね、日中お客様とアポを取って訪問しているホステスもテレビで私は見たことがあります。これもすべて来店して指名してもらうためのね、そういった目的があるわけです。
もちろん最近来店してないお客様に対しては忘れられないようにこれもコミュニケーションを行います。また来店するお客様はですね、出世を果たしたビジネスマンばかりなんですよね。ですから経済の話、経営の話、国際情勢の話、はたまた株価の話とかね、会話にも非常に多くの引き出しが必要となります。日中はですね、経営書を読んだり経済書を読んだり、あとはまたドラッカーなどのね、そういう本も読んでると、まあそういうホステスがいるということも聞いたことがあります。この他にも体型を維持するためにですね、ジョギングとかジム通いにも励んだり、あとは容姿のね、お手入れもしなくてはいけません。このように一見華やかに見える銀座のホステスさんなんですけども、表を支えているこの裏の部分をですね、垣間見ると、大変な激務であるということが理解できると思います。人にお客様がつく商売、例えば医者、社労士、税理士、弁護士、高額商品を扱っているこの営業マンですよね。これらに必要な活動をすべて行っているのが銀座のホステスです。学ぶべき点はですね、非常に多いと思いました。ビジネスという分野でハングリー精神を失いつつある日本において、お客様と自分のためにこれだけ真剣になれる女性たちがいることは心強いと思いました。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之でした。この辺にですね、この飽きないはカドカドチャンネルの登録のバナーがあると思いますので、これをクリックしてぜひ登録をお願いします。